まとめです。博士、今回も負けてしまいました。今回の敗因なんですけど、博士、今回も有力な説持ってきましたよ。博士、運って実は見た目で変わると思いませんか？おしゃれをしてる人ってなんか運が良さそうじゃないですか。おしゃれをしてると勝てる説でございます。博士、これって研究費で落ちますでしょうか？では早速検証いってきます。ああ、博士、点目使います。続けろ。もう一度108からやり直せ。